回はですね、2021年の春季キャンプの選手たちが使う練習グラブのデザイン決めみたいなミーティングのキックオフになっています。で、今回のミーティングは来年どういうコンセプトをするかとか、ある程度デザインを決めて、どの部分にどういうデザインしていくかぐらいまではそのミーティングで決めていきたいなと思います。早速やっていきたいと思います。2021年 の、 その UA ベースボールのテーマとしてチェイスアウトっていうのを入れて、まあ、何かっていうと、こう自分たちがこう試合の流れを変える、要は市場の、流れを変えてより新しい商品を生み出していきたいみたいなコンセプトでやってまして、こういうのを、まあ、来年のキャンプクラブとかにも取り入れられたらいいなと思ってるんですね。で、まあ、このチェンジザゲームっていうコンセプトからちょっと、派生してグラフィックっていうのがありまして、でこのチェンジザカモっていう、今までやっぱカモ柄やってきてたやんか、結構出したよね、はい、派手系かな。今展開してるやつもカモ柄使ってますし、うん、そこから一つ脱却してカモ柄じゃないけど、まあ、今までにない柄というか、そういうのをちょっと生み出していきたいなということで作り出したグラフィックがありまして、これがまあこういう柄なんですけど、カモ柄じゃない柄をちょっと作りまして、で何を表しているかっていうと、この斜めのかすれた線が野球の力強いスイングだったりとかスピード感っていうのを表していて、確かスピード感は分かるね、はい、ただ迷彩じゃなくてもっと野球にちなんだこのグラフィックっていうのを使っていきたいなと。なんで、まあ、こういったのをグラブにもちょっと反映させて作るとかっこいいんじゃないかなと思いまして、うん、デザイナーの佐伯さんです。その辺のコンセプトは MG の武蔵さんと、すり合わせた上で作り出した柄になっております。そうだね、ちょっと鴨柄結構やってきたんだと、他社もね結構鴨柄が多いし、野球選手好きっちゃ好きなんだけど、人気の柄ではあるんですけどね、なんか一緒も面白くないしね、はい、あとはそうですね、まあ、これをクラブに使うとしてラベルの色とかってどうしますか。ラベルは今まであれかゴールド、まあそうですね、来年のあれはアンダーマードのキーカラーっていうか、そうですね、なんでこの来年の J ベースボールのキーカラーがブルーサーキットっていうの。ブルーサーキット、はい、ちょっと水色に近い青なんですけど、アメリカが、はい、色で言うと、まあ、こんな色。さあ、そうそう、ここラベルブルー使うとしたら、はい、なんか後でちょっと合わせてみよう、はい、先ほどのチェンジザカムの方をグラブの方にデザインとして入れて、さらに先ほどのキーカラーとして使っていたブルーサキットをポイントとして入れたグラブの、こちらちょっとデザインパターンとしてデザインしてみました。なるほどね、黒白ポン、黒白ポンで、はい、これはここまで柄を入れたかウェーブね、シンプルにするかっていう、こっちの方が逆に統一感ありますよね。これ白、黒にグレー、黒グレーですよ、グレーか、はい、ホワイトはホワイトでいいけどあれだね、汚れ目立つとかあんま思わない、もうプレイヤーとしたら、濃いし目立つけど、先ほどと違ってこのカモのところがちょっとよりこのブルーサーキットカラーを使うことでこの柄がもうちょっと分かりやすくなってます。これいいんじゃないか、これさ、はい、青に変えるタッチ、おお、あれなんですよね、やっぱブルーの皮にもこれ用に染めるって難しいんで、なかなか色合わないっていうのがちょっと懸念ですね。なんかそういうこと、はい、これは合うけど、デザイン的には。そう、絵型上で合うかもしれない。実際の青は、レースをね。柄とかこういったロゴのところでポイントとしてこのカラーを反映させるのが一番スマートなのかなと。ステッチ変えますか。はい。こっちは、ね、このブルーサキットの、はい。いいね。ちょっと待って、ちょっと偏りすぎるね、青と黒、うん、そうですね、このアクセントのボールっていうのも、そうだね、あとはこの柄の部分はプリント革を使うんで、白い本当のステアの革にプリントするんで、一回それ見てからですかね。なんとなくこの3つで言うと置いてみるとやっぱりこれいいよね、ネイビー、これ一緒の色出せる、そこは一回上がってみて調整っていう形になりますかね。でもウェブまで青い方がかっこいいか、うん、でも内野手だったらこれこんな感じですけど、
ですね、ピッチャーとかで結構フラットになると、うん、ここが全部そう全部になるか、うん、こう柄が出るかっていうとこっちの方がデザイン的には結構映えるかなと思います。じゃあ一旦今の見て一旦これで進めて、ね、配色としてはいいんですよね、うん、どういう実際革にブレンドするとどうなるかって次見てみたい。はい、そうですね、それは次手配できる、はい、コンクルが来ると思うので、それ見てからちょっと判断しよう。はい、あとこのラベルのカラー一応このブルーをベースにしたいんですけど、うん、まあ、こういう糸帳みたいなのがあって、まあ、どれから選ぶかっていう、どういうのがいいかな。糸か、はい、ラベルは刺繍だもんね。そうです。でその刺繍紙をこう、まあ、こういう形で選ぶんですけど、近しいやつか、この辺とか結構合ってるのかな。337とかも、ね、336とかじゃん。336、336こっちから見たらこれめっちゃ明るく見える。光沢ある系、これ光沢ありますね。このズバリ光の加減とかにもあるんで、ちょっとじゃあ明るめと暗い目選んでみますか、うん、なんで337、そうやね、はい、ともう1個くらい641、ちょっとこれでちょっとラベルサンプル作ってもらえますか、うん、それで一旦見てみよう。はい、ということで前にやったこのデザインのやつのグラフィックの革のサンプルが上がってきました。確認したいと思います。よいしょ。この黒白紺それぞれをちょっと作ってきてもらいまして、一応こんな感じです。まあ本ちゃんの、そういうこと、はい、革に、うん、白い革にプリントしてます。白ちょっと目立たないですね、なんか汚れっぽいなし、まあ悪くない、意外と、うん、はい、ちょっと緑っぽい、グレーに見えた、グレー、はい、まあ、ちょっとそこは調整できますけど、うん、僕個人的にはすぐ見てこれがいいかなと思ったんですよね。デザインの映え具合も柄が映えますね、ね、このグレーサーキットが一応ラベルも2種類前回糸選んだやつで上がってきてます。初めてか、こういう色するの。そうですね、ラベルは珍しい感じでいい感じじゃないかなと思うんですよね。ニューロゴです。じゃあこれ進めて、はい、これは一本の話で、まあ、これに、うん、これみたいな感じで、そう、OK、じゃあこれで次は、次はしばらくしたら一回この絵で指示してサンプル作るので、形なの、形になります。おお、一個じゃあ形で上がってくるわけね。はい、 OK、 まずそれを確認しましょう。それを見よう、はい、2月1日か発売、そうですね、らしくですし、あとキャンプで以上、選手たちが2月1日に使うのと、あと一緒の日からこの限定いわゆる発売していこうと今考えて今進めてますんで、はい、一旦今日このぐらいにして、次はグラブのサンプルが上がってくるのか、はい、それまた上がってきたら動画に上げたいなと思います。はい、はい、今回は以上になります。